速報、スルメイカ漁に初の停止命令小型船に対し来年3月まで、漁獲量超過で水産庁。速報です。水産庁はスルメイカ漁に初めて停止命令を出しました。年間の漁獲可能量を大きく上回ったためで小型船は来年3月末まで漁が禁止されます。動画、取れすぎでスルメイカ漁停止、青森知事が漁獲量増枠。要望専門店は大打撃、悲鳴。スルメイカは近年、記録的な不漁が続いていましたが、今年は一転して回復傾向にありました。水産庁によりますと、小型イカ釣り漁船による漁獲量は15日時点で5388トンに達していて、今年度の漁獲可能量4900トンを大幅に上回っていました。スルメイカ漁に対する停止命令は初めてで、11月1日から来年3月末まで小型イカ釣り漁船での漁が禁止されます。ただ、スルメイカ漁には他に沖合底引き網漁や巻き網漁などの区分もあり、こちらの漁獲可能量にはまだ余裕があります。5日に行われる水産庁の審議会で漁獲可能量の融通が調整されれば、停止命令が解除され漁を再開できるようになる可能性もあります。スルメイカは北海道や青森県を中心に水産資源や観光資源として経済に及ぼす効果が大きく、今後の展開が注目されています。